ケン、何してるんすか、そんなとこで。バーベキューしてます。バーベキューしてます。ほんまかいな。いいよ、この絵、ケンちゃん。すごい。バーベキューっぽいです。すごいとこでしよるよ、ほんまに。背景が。うん。他に、繋がってないからね。いやいやいや、いい。さあ、ケンちゃん。はい。突然質問です。はい。干上がりっていう言葉はご存知ですか？干上がり。干満の差で出てくる石とかのことを干上がり石って聞きます。あれやね、はい、今干潮時刻間近で、あれが干上がり石、はい、干上がっとるね。干上がってますね。ちょっと近づいてみるか。で、近づいてみないけどね、結構ね、剣も覗いてもらうと分かるんやけどね、はい、結構どころかね、めちゃくちゃ浅いよこれ。本当や、そこ見えてます、ね、見えてるやろ。もう1メートルぐらいやろ、はい、船外機がつきそうなぐらいなんですけど、ちょっと現状これが限界やね。そこに石もあるしね。はい。で、これ、まあ、干上がり石、満潮時刻になると逆に何もない海になるんですよね。気づきづらいんですよ、船航行してる人は。これはい、ということで、まあ今日も県にいろいろこの荷物を乗せてって言って一緒に乗せたんですけど、今日は何するか分かる？まあ、干上がりは一旦置いといて、バーベキューっぽい道具が揃ってますけど、まあもうこれ見たら分かるな。それ見たら炭とコンロ、はい、セットな、バーベキューセットで、バーベキューするんやけど、まあ、単純に別にね、あの、お金やったって面白くないんで、はい、感づきました。まさか。はい、まさかです。あそこで、バーベキューを開催しましょうという企画です。どう思います？このクレイジーな企画なんやけど。どう思います、うん、僕はできたらやめときたいです、ね、やめときたいですか。やりましょう。まあ、ただね、のバーベキュー、肉と野菜ね、焼くバーベキューだけじゃもちろん面白くないんで、僕たち漁師と漁師目指してる身なんで、魚、魚介類を含めたバーベキューをできたらなと思います。はい、ということで、もう僕はもうここ素潜りで潜ってちゃちゃっとなんか獲物取ってくるんで、ケンは釣りでなんか魚を釣ってもらえればと思うんだけど、釣れるかどうか分からんね。この浅かったらめっちゃ浅いからね。厳しいですね。そうですね、30分か1時間お互い、ケンは釣りで俺は素潜りで獲物を取って、はい、で、干上がりに上がってバーベキューを開催しましょう。あれにする？ あれ小さすぎません？どうですか？もうちょっと平らであってほしいね。そうですね、あのてっぺん無理やね。獲物取りますか、ケンちゃん。はい、なんかあったら叫ぶから。はい、近寄ってきて。はい、よし。さあ、それではね、潜水漁を始めましょう。まあ、潜水漁といっても、いつもはこう空気が、エアが送られてくる酸素ボンベをね、背負って、まあ、タンクと言ったりするんですけれどもね、それを背負って潜ってるんですけれども、今回は素潜りということでね、やっていきたいと思います。で、まあ、素潜りなんで海の中ずっと入ってるわけにはいかないので、今平泳ぎをしてね、そのサザエがいるかなという場所まで行ってます。さあ、一発目の潜った状態でサザエが取れたら御の字なんですけれども、わあ、めっちゃでかいメバルがおりますね。早速ね、ケンが船の上で釣りをしてくれてると思うんで、大きいメバルが釣れてくれればと思うんですけれどもね、どんな感じなんでしょうか。僕も釣り係、頑張って釣ります。お、なんか来ました。大きい。なんやろ。ギザミ、九千ベラが釣れました。さあ、まあ実はね、ケンが釣った、まあ時系列はね、ちょっと変えてるんですけれども、まあケンも頑張って釣ってくれてるということで、僕はこれ、潜り2回目ですね。をやっていきたいと思います。ちゃちゃっとね、サザエを取りたいところなんですけれども、果たしてだいたいね、こういう石の暗い間に昼間は潜んでいるんですけれども、ちっちゃい魚の後ろにサザエが確かね、この時 2,3 個見えたと思うんですけれども、それを右手に持ったですね、鍵でこのようにコロコロと、まあ、かき出していくような感じですね。これでサザエをゲットしました。まあ素潜り2回目にしてサザエが取れたんで、うん、まあぼちぼちね、取れるんじゃなかろうかと思います。果たして。なんか来た。2匹目ベラ釣れました。風が出てきました。
凄いですね。大量ですね。水してきた。どんな感じあれ。いや、引いてると思います。まだ引いてるの。はい、さっきあれ見えてなかったんですけど見えてますね。何が釣れた。本当にほんで、僕が釣ったのはこれです。お、青ギザミ。青ギザミ釣れました。これ、うまいぞ。うまいですよね。これうまいぞ。ナイスナイス。あ、ここについてます。え、どこや。ここにマスク取ったらいかんね。あ、ちょっとどれ取って。はい、はい。まあ、コンタクトもなくなったことやし終わろっか。結構大きい目割るんよ。え、そこ留まって、はい、剣が垂らせばワンチャンあるやん。ただちょっと今日風強いね。そうですね。その石の上に留まれん可能性もあるし、やっぱ一回こうやって上がったら寒い。これまたサザエ、今度はなんかあからさまにサイズが全然ちゃいますね。こんなもうちっちゃいのは見逃すようにして。さあケンちゃん、上陸せないかんね。はい、上陸というか陸ではないね。日上がりにとりあえず上がらないかんねんけど、ちょいちょいこう途切れ途切れになったね、あの石も。はい、だから孤立する場合もある。あ一番高いとこやっぱ目指す。できるだけ長時間折れるから。はい、うん、これ後ろに怒り打つからな。はい、よし、ほどけ。うん、なんか落ちた。救命胴衣か。拾えるか。はい、ほどけ。今気づいたね。アホみたいな企画やねこれ。はい、ちなみに僕は最初から気づいてましたそこでバーベキュー風がなかったらね、もっとつけやすかったんやけどね。これカメラ回ってないところで2人でてんやわんやしてたね。はいじゃあこれら僕が突き出すんで撮ってください。はい、乗せていきます。いや、ほんまめちゃくちゃやったな。めちゃくちゃですよ。椅子とか一回落ちたしな、うん、ワクワクな気持ちはあるよ、俺。不安しかない。いや、でもここに乗ってみたらちょっとワクワクしてきました。そうやろ、はい、うまい魚もあるし、はい、貝もあるし、ほんで肉も買ってきてるから。あ、そうなんですか、うん、まずいです。どうしたん。 GoPro もケンちゃんバキバキになったんか。はい、風で倒れて。倒れちゃいました。今倒れたん。今さっき倒れました。修理代どれぐらいするんやろな。これもう使えんね。はい、結構5、6万するんやけどねまあしょうがない。バーベキューってさ、まあいろんなところでみんなやられるけど、まあ一番手間がかからんのは庭がある方はそこやね。であとはまあよくあるのは川沿いとか海沿いとかでバーベキューすることが多いんやけど、そうなったらまあこういうね道具とかも持っていかなきゃいけないから大変やね。ただここより大変なとこはないねそうこんなとこに持ってくるとやつおらんやろな。ここ、こういうなんていうんやな、これ潮だまり。潮だまりか。潮だまりもあるんやな。潮だまりに、そしたら魚とタコを生かしとこう。よし、さあそしたらバーベキューで一番最初にすること、炭起こし。はい、何時間ぐらいで見せるかな。2、3時間。2、3時間。ちゃちゃっと食って、もうこの辺まで来ても食べるかもしれんけど、どれぐらいなのやろな。見せたら大体看板の差って世田谷って結構大きいんやけど、 4,5 メートルって言われてるかな。 4、5メートル。うん、もちろんその大潮とか小潮によるんやけど、まあ、これは絶対に入るんや。絶対埋まれますね、この辺よ。この辺かこの辺かになるから。怖。でどこでやるよ、本拠地。やっぱてっぺんかいな。ここでやるか。そうしますか。そうっすか。どうよ、ワクワクですよ俺は。椅子よ、ケンちゃん。椅子もそれデンジャラスすぎませんそれ。危ないね。あ、デンジャラスやな。いや、やっぱり平らなところ。どっかね。あ、
危ない、怖い、平らな方を優先します。こっちにするか、座りのいい場所に。ここ一脚はいけるんや、ほら、これ完璧や。ここと、でコンロ ここ置いてみる、試しに。はい、これが火上がり場。火か、火ですね。なんかもうちゃちゃっとやって、ちゃちゃっと食べて、ちゃちゃっと帰りたいわ。わかるやろ。めっちゃわかります。めっちゃわかるんや。県は尼崎育ちで、まあ、ここに比べたら全然都会やろうから。はい、バーベキューとか昔しよったの。父親がアウトドア系なんで、しょっちゅうバーベキュー行ってました、ね。さあ、ほんで県サザエの刺身作るよってことやろ。はい、わ、うん、かりました。石で割るしかないよ。クソでかいや。でもこういうことですよね。そういうことやけど、もっとな、ちっちゃい石でカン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 でやるのと思ったら。ああ。まあ楽でええわ、それが。はい。ケンタコ見た？ずっとね、行ったり来たりな。で、こっから下にはね、なんか躊躇してるわ、行くのに。へえ。うん。とんでもないとこでやるよな、ほんまに。とんでもない。とんでもないまな板も使えるしね。はい。一瞬で火が起きました。これまた風が吹いてきたんで。お、もうできた感じ？はい。あとは薄く切っていくだけです。じゃあ肉焼いてますよ、もう。はい、 あとね、エリンギと玉ねぎやったかな。ちょっとバーベキューっぽいことしようかなと思って買ってきたんで、おちゃちゃっとなんか切ってくれ。はい、切り終わった、早いの。はい、切れました。もうじゃちゃっと置いてくれ。はい、豚肉だけ置いてるから。はい、あ、火起こしのためですか、豚肉。そうやね、豚肉、豚からね、油が出て早いやん。はい、いいよ、このえけんちゃん。すごいバーベキューっぽいです。すごいところでしよるよ、ほんまに。背景が、うん、他に繋がってないからね。いやいやいや、いいいいいい、なんかしかもぽいやん。ぽいです。で、塩コショウだけやっといてほしいんやけど、この野菜の方にも、はい、豚バラだけしとんで。あ、いいね。おもろいやろ。おもろいです。わかった、俺の気持ち。気持ちわかりました。ぽいじゃん、ぽいじゃん。ここだけ見たら普通なんですけど、うん、こうやって離れていったら、離れていくとあれって。あ、刺身できたん。できましたよ。食べ、これ蹴るの。はい、わさび、あ、わさびあるよ。どう。あ、やっぱり美味しいです。うまいよな。はい、いつ食ってもうまいよな。何なんやろな、この化け物。うん、最高やね。最高です。あ、燃えてます。燃えてる。燃えた。この風は計算に入れてなかったね。そうですね。ね、いただきます。ケンとこんなバーベキューやるの初めてかもしれんね。そうです ね、バーベキューは初めて。バーベキューは初めて、はい、カメラでは撮れてないけど、やっぱあの沿岸沿いとか車走るやん。はい、何しようやると思うやろね。で、まさか肉焼いて食べな。バーベキューしようとは思わんよね。そうですね、うん、あ、ギザミ寄せとったね、そういや。はい、ギザミの鱗は剥ぎやすいよ。剥ぎやすいですね。笹の葉より薄っぺらい鱗。あ、笹の葉の方が分厚い。はい、うん、せっかくなんで、もう肉じゃんじゃん焼いていこう。はい、あ、それウインナーダメな、はい、マジで。あ、え。いけるタイプ。あ、いけます。いけそうやな。ケンって割となんか、なんやろうな、なんか繊細そうに見えるかもしれないけど、別に細かいことは全然気にしない。めちゃくちゃワイルド。大型？ A 型です。あ、そうな、俺大型ないけどな。へ、俺は繊細そうにも見えんやろ。見えないで。大雑把そうに見えて大雑把やろ。はい、なんか漁師って下超えとるって言うやん。はい、で、実際その通りやと思うよ。その魚に関しては下超えとると思うんやけど、その下超えた漁師さんの中に何が一番今まで食べた中うまいですかとか、何が好物ですか魚の中でって聞いて、このベラをね言う人多いよ。へえ、そんなに、うん、多いというか、まあ一定量いる。さあ、ケンが釣ってくれた刻み。うわ、塩効いとるかな。多分。うまっ。どういうとこある。はい、あります、うん、なんか糸みたいな、うん、糸みたいな、せ、なんて言ったらいいですか。糸を食べてるみたいです。カットしといてください。さあ、できましたけん、牛肉は。はい、おバーベキューの一応何メインパーソナリティじゃないよね。あずメインディッシュ。メインディッシュなんで、もう食べな。はい、はい、美味しそう。どう、めっちゃ
やっぱり牛肉、結局牛肉です。やっぱり牛肉やね。けんね、こういうな、向こうにイカリ言っとるやろ、はい、こっち触ってみる。えビンビンやろ、はい、満ちるは満ちるほどね、張ってくる、ちょっと張ってくる。あ、そうなんですか、うん、だからこう、満ちてくるに従ってちょっと緩めて、ね、ちょっとずつ緩めていくんです、うん、おこわなんか空間が歪んでるんですけど三脚やね。三脚。サザエどんな感じ？サザエもできてるんじゃないですか。ずっとグツグツ言ってます。あ、じゃあもうできてる。熱い。これこのまま食べたら苦いんだよね。あ、そうですね。この口とかね、ビラビラの毛とか、ね。さあ食べてみますか。はい。ちょっと醤油つけた方がいいかもしれない。うわ。まだ苦いね。ん？変な苦さじゃないけど。あー、ちょっとだけ、うん、でもうまい範囲の苦さやね、はい、でぐるーっと剣カメラと共に見渡してもらった、まあ視聴者さんにもちょっと日上がりがちっちゃくなったかなっていうのが分かってきたと思うんですけど、ちょっと僕たちにもなんか緊迫感が、撤去のね段取りしなきゃいけないんで、まあまだ大丈夫やわ、はい、昼寝できるぐらい一旦昼寝するってなったら、まあ俺こっちの椅子やから僕が先に沈めば分かったよ、いいってことです。気づいた、そっちが低いってことじゃあせっかくの何日上がりバーベキューなんで、カメラ止めてゆっくりしてもいいかなと、ちょっとのんびりしましょう。さあバーベキュー終わりましたね。はい、お腹いっぱい、お腹いっぱい、ちょうどいい感じになりました。ちょうどいい感じになりました。タコは逃がしたね。タコは勝手に逃げていきますそこ置いてたら、でちょっと満ちてきました、まあ、ぐるっとこう回ると映ってるかな、まあ、映ってるとは思いますけれども、でこれね、何回も言ったようにもっともっともっと満ちてきます。で僕たちが立ってるとこもいずれ浸水して、まあ、この辺までは来るんじゃなかろうかと思うんですけれども、2時間ぐらいはおったと思うんですけど、風が強い。そうですね。で寒いね。寒いです。寒いのでもう1時間ね、2時間、この辺に来るまで待ってね、これを楽しもうかと思ったんですけどね、ちょっと今日は、これに行って撤収します。あとね、係留する場所がないんですよね。このように無理やり縛り付けてあるんですけれども、これがね、ここよりケンちゃん筆がね高くなるとね、はい、これ抜ける可能性があるの分かるよね。ああ、そういうこと。そうなったら僕らが飯食うよる間に筆がなるほど流れとるやんけっていう話にもなりかねないんで、そのまあ角度がもうちょっとで水平になりそうやん。はい、水平ならうちに帰ろうかなと思います。さあそしたら視聴者さん的にはね、ちょっと面白いかどうか、まあ判断は僕たちはしかねますけれども、まあまた僕はね来れたらと思うんで、またここでバーベキューしたいと思います。また来ましょうか。いや、平らな陸でやりましょう